山形市内をぶらっと散策。歴史から B 級グルメまでお手軽プチ旅行をご紹介します。この建物は明治11年、今から140年前に七日町というところにあった県立病院として建てられた建物になります。3層の4階建ての造りになります。横浜にあったイギリスの海軍病院、それを実際に見に行ってこういう造りにしたいということで、大工の棟梁さんと、それから山形県の宮大工さん300人でもって七日町でできた。だから日本人が作ったわけですから、和洋折衷、屋根は1階の分の屋根は瓦ですし、あとこういうハスと言われるものですけども、こういうものも神社建築等に見られるものになります。こういう作りは本当に珍しい。だから偽洋風建築、洋風を真似て作った建物になります。14角形のドーナツ型なんですけど、こういう作りであるとか庭木ですね、外にもたくさんの花を植えてますし、そういうものも見ていただければなと思いますね。はしかりではこれまでに放送した100本以上の動画を見ることができます。気になる情報は要チェックですよ。番組への情報もお待ちしてます。